よっしーです。動画をご視聴いただきありがとうございます。前回までに、こちら側、ルーフィング張りまで終わって、で、ここの焼くものを取り付けました。そして、ここの防水対策ですね。これをやったところで終わったんですが、こちらの焼くものですね。ここですね。ここを先にやろうかなともちょっと思ったんですが、これは後回しにして、もうこちらの屋根、剥がしていって、進めていきたいと思います。で、一番の問題は、ここの煙突の付け根のとこですね。これをどう処理するか、まだちょっと考えてもいるところではあります。そして、ここの、飾りの分で出てる分ですね。これもこちら同様やっていきたいんですが、これも煙突の付け根の部分をどう処理するかでちょっと悩んでる部分もあるんですが、とりあえず、その付け根のあたりまで剥がせれればと思ってます。考えててもしょうがないので、どんどん剥がしていきたいと思います。そっちからやった方がやりやすいのか。ここで重なってるんだから、そうだね。
当初の予定では、この今煙突のこの周りに残ってる分ですね。これを残して屋根を張っていこうと思ったんですが、一つはこの軒先部分をちょっと縮めるっていうのもあって、どうしようかなと考えてたんですが、考えてみると、このままこう残してると、ルーフィングが貼れないということに気がつきまして、とりあえずここも一旦剥がします。で、なんとか加工方法を見つけたいと思います。ここに×印が書かれてます。で、最初なんでかなと思ったんですが、過去にこの屋根を張り替えるにあたって、乗った人が、踏み抜いたというか割ってしまったんでないかなと。で、天井裏から見るとこんな感じになってます。なので、踏み抜かないようにこういうマークをつけたんでないかなと。ただよーく天井裏から見てみると、その鉄板が、残されてて、残されたのか、わざと置いたのかで、ネジ止めされて、その後落ちないように加工されてました。
前日の続きをやるんですが、ちょっと風が強すぎて、で、雨も、いつちょっと降ってくるかわからない状況なので、一応室内から、外に向けてカメラは置いておこうと思うんですが、ちょっと全部は映らないと思います。一応完成した時には、一度、映しておきたいと思うので、ちょっと見づらい映像になると思いますが、よろしくお願いいたします。